それで。もう少し。体ごと焼いたらどうなんの？体焼いたら骨になるんじゃないの？そうなんだ。ご飯は食えないんだ、別に。そうそう。ご飯はもうそうだね。来た。来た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 。みんなさ、何本を開いて、はい。本ってどうやって開くの？上ってこと？十字キーの。開いて、はい、旗みたいなマークのタブがあるのね。旗みたいなマーク。どこら辺にあるやつ？旗。2ページ目の左から2番目かな？ 2 ページ目っていうかその、右側の？あ、はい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 、あったあった。シグナル。シグナル。その横にさ、うん、その上にさ、もう一個タグがあってさ、人型ってない？ある。出た？人型、うん、ある。めっちゃ怖いやつ。人型ある。人型ある。人間性が失ってくるとこれが作れるようなんだけど、今後は死体を、こういう風に晒し物にできるようになる。俺らまだ人間性失ってないのになんで見えんだろう。もう最初からなかったんじゃないかな。なかなかのこう爽快なものが作れるんで。威嚇できるってこと？そう。なるほど。しかもそういうことか、見せしめみたいなもんかも。そう。しかもそれも、燃やせるんだけど。骨できてる。燃やすと結構かなりの見栄えになるので。骨もらっちゃうわ。いらない頭とかはどんどん作っていこうか。俺もください。あ、俺。人間性を失ってくると作れるようになる。うん。よし、行こっか。骨を使う。人間性だけは失いたくないけどな。そうね。あんだけ差し回っててか。確かに、ね、即燃やしてくる。相手が人間だったら切ってないもん、俺全然。ああ、なるほどね。これは人間ではないからね。こいつは、ね。人間じゃないから。うん、俺は、あれ、みんなを守るためだったら人間でも殺すけどね。ああ。わあ。わーお。おいえ、守るためだったら ね, ね。一番最初に死んだのに。死んだくせにね。みんなを守るために死んだんだけど。そっか。感謝しなきゃいけないよ。うわーしか言ってなかったけどね。うわー死んだーしか言ってなかったよ。勝手に死んだけどね。その姿、死ぬシーン見てないからな、ね、俺ら。なんか勝手に騒いで勝手に死んだからね。猫は下見せないって言うからね。猫は下見せないからね。あったあったあった、ここだ、ここだ。聞こえるまで言うな。これこれこれ。そんなに強者の例えじゃないだろ、猫。これこれ。ここにライトがあるんだけど、これでライトがある。あ、ほんとだ、ライトがある。懐中電灯収集済み。で、懐中電灯を、装備。懐中電灯どこ？俺も持ったのかな、今。ライトになった。あれ？俺懐中電灯取ったような気がするな。懐中電灯どこにあんの？牛。俺懐中電灯。俺もない。あ、これだ、普通に、十字キーの下から持ち物開いてさ、ああ左の方にあるよ、懐中電灯。あ、ガチさん照らしてるよ。いい感じ。マジで？全くわかんない。装備したらそうなる。あれ？本当だ。懐中電灯どこだっけ？あれ？俺のやつどこ行った？本当だ。左、一番左になるよ。刀とクロスしてる。あ、これか！もう忘れてた。そうそうそう、ごめん、初心者だから忘れちゃったよ。まあまあ、また、聞きたいこともあるさ。言ってよ。うん。うん、これで照らせる。あるよ。お、また最初はそうだったからね。うんね。うん。どうおしゃれ懐中電灯。え、見して。すげえ、ますますラチャッパ感が出てくるんだよな。なんか、うん。観光行くの？釣りしに行く。これだわ。これだわ。釣り人だったの。じゃあ、ね。ラチャッパ感って何だよ。うわ、なんか出てきた。おぉ！これ心臓だね。気持ち悪い。心臓、でかくね、心臓。心臓いっぱい。ね、でか。牛とかの心臓みたいな。心臓か、カキかな、どっちかね。カキでけぇ。カキカキじゃない。いや、戻るかも。カキではないだろ。こんな色合いじゃないし。カキではない。カキではない。カキではない。こんな確かに懐中電灯そんなに明るくないね。でしょ、ね、なんか俺あんま好きじゃないんだよな、懐中電灯の。確かになんかライターの方が、ライターに直そう。見やすいような気がするなぁ。遠くを照らすのは確かにいいね。あ、ここだよ、次。次こっち。誰かが照らしてくると結構明るいんだな。まあ、ライターたまにカチカチすんのがあれだけどね。そうだね。戦闘中に結構いい。さらに下行くんだ。そう。ほんとだ。気をつけろよ、ここは。こっから怖えぞ、少し。落ちた瞬間、そうだね、うん。降りたらまずね。うん。もう一回、もう一回行くよ。もう一段行くよ。あ、もう一段なんださらに深く。おー、落ちた！やべやべやべスーパーマン落ちた！よしよしよし大丈夫大丈夫助けて助けてスーパーマン待って間に合うか、これ間に合うか今見ちゃった。あ、生きてる。左の赤いゲージって薬で回復できる。薬で回復。ああ、さっきもレッドさんこういう風にして死んだのかな。いや、レッドさんでもスーッと降りてってたよ。あれ、じゃあなんでスーッと降りた結果なんか高すぎたみたいな。
え、大丈夫だと思うけど、スッと降りればな。うん、スッと降りれてなかったのかな、じゃあ。降ります。芯にそのまま落ちてったもん。そうだね。ストレートでスターって落ちてた。怖え。ああ。アーガスさんも進んでる。こっちこっち。怖えな、なんかこっち行くの。ねえ。何ここ、なんか綺麗じゃん。そう、水が、ね、地底湖だな。鍾乳洞。へぇ。すげぇ。こっから迷子になんないよ。こいつこいつこいつ。あれ、なんか、かっこいい骨が。これこれこれ。ほんとだ、これ。お、あったこれをもらうわけだよ。すげぇ。あれ、どうったのこれかっこいいね。これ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 。死ぬときこんな感じで死にたいわ。エアボンベ？そう。エアボンベ。そうすると、これ、エアボンベ。こいつを持ってると、勝手に、水に入ったら、潜ったら、装着してくれる。便利。で、じゃあちょっと。じゃあ何もいちいちやんなくていいの？で、脱ぐときは手動で脱がなきゃいけないから、ちょっとそれめんどくさいんだけど。あらーおーよし。あ、すごい、なんか出た。ほんとだ、なんか変わった。ちょっと。どうでしょう？もう、変わる変わる。海の中、見にくい。そう、見にくいんだよ。見にくい、ほんとだ。見にくいなぁ。見にくいけど行くよ、じゃあこっち。わかる？待って待って待って、こっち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 。どこだ？半分ぐらいしか見えてないよ。ぼやけてるよ、ぼやけてる、ぼやけてる。ぼやけてる。ガッチマンの文字だけは、まあ、これだけちょっと、俺もあんまりみんなが見えないんだけど、これで地底湖進むから。なんか目の前赤い何かない？あれ何？あるあるある。赤いね、スカートの中見えんだよなぁ。ちょっと、ちょっと先行って、先行って、ちょっと見たい。勘弁してほしいんだよ。特別だよ。ねえ、ないでよ。ねえ、俺は、なちゃっぱだからな、こっちは。どうなんだろうね。確かに見えてるっちゃ見えてるねー。で、どここれ赤い点目指せばいいの？赤い点だね。赤い点目指そう。なんだっけあれ。おお、あ、上側来た。あ、ほんとだ。開いてる？あ、出れるね。綺麗。上一回顔出せるなぁ。おお、ほんとだ。一回一回一回。赤い点目指す。これ一回。すげえ綺麗な場所だよ。急げ急げ急げ。あのね。もう寒いって出てる。凍えてる。急こう。あ、マジか。なんかどっか上がった方がいいのか。いや、もうなんかいるし。で、いや、みんなとこ行くか。え、マジ？行っちゃった方がいいけど。一旦上がっちゃった、上がっちゃった。一旦俺も上がっちゃった。上がっちゃった。上がろうか。戦ってるわ。上がって、ファイヤー、なんかいる。火を起こして、火を起こして。おい。火を。ファイヤーキーパー。ファイヤーキーパー。ファイヤーキーパーに向かう。あ、足りる？脱ぐ必要あるのか。よし！何よし。それで、これで温まれ。脱がないと。服とかして脱ぐの？あ、服装、右下のところか。これか。服装か、その、うん。なんつうの、ボンベ自体を選んで、なんか外すっていうやつをやれば大丈夫。ほぉー。食い物ね。寒いだろうから、寒いだろうから2個。ボンベ危ねえ、それちょっと。優しいなー。そこにボンベ危ねえから、ちょっと。絶対やっちゃダメだからこれ火の横にボンベ置くの絶対ダメだからお前足焼いちゃおう。やべえ。あったけえ。あったけえ。あったけえなぁ。外す。あ、電池がすぐなくなっちゃう。水も飲もう。あ、そうか。腹が減ってきてんだな。アルコールか。腹すぐすくなぁ。そうなんだよなぁ、ね。これ壊せんじゃねえの？穴もね。からね。よし。じゃあ温まったら、とりあえず、あとは。だって飯食うよ、俺も。あ、飯食う。多分もうこれ先行ったら洞窟出口だったはず。あ、ほんと？うん。あ、マジで？この先で出口、お、壊した？かな？覚えてねえんだよ。食えないのかなぁと。そいつは食えない。食えないのか。うん。その骨防具って骨と何使うんだったっけ？布か。布3枚ぐらいかな。あ、こっちめっちゃチョコ落ちてんじゃん。嘘？チョコ落ちてるよ。マジ？うん。取れる？あ、取れる取れる取れる。あ、でも骨と布だけだとダメだな。足りないんじゃない？いや、いけたかも。あ、いけた。いけた。骨持ったらいけた。骨5の。やったー。久しぶりだ。骨つくが見とくわ。あ、ここにアルコールとかあんな。発煙筒もあるわ。発煙筒飲んじゃおう。発煙筒ってこれ、当たり前だけど、水の中で入れたらダメだよね。ダメだね。ダメだ。さすがに発煙筒は無理だろうね。そうだな。アルコールもあ、牛ついたよ、骨。やった。かっこいい。お、両手が。足もだ。ほんとだ。足もだ、足も。強。
なんか怪我してるみたい。やった、強くなった。なんかかっこいい、なんか背負ってるし、ずっと。行くか、じゃあ。行こう。よし、もうちょいだ、もうちょい。はい、もうほんとすぐなんだね、じゃあ。そうだね。あの赤い、赤いやつ目指してきゃよかったような気がするな。すぐだったかな。あの赤いやつ、赤い点なんで2つあんだろう。確かに。あ、わかったわかった。はいはい。あれだ。来てる？来てる？来てる。大丈夫？なんか全然遅い進むのが。大丈夫。あ、長押しでちょっと速くなるよ。あ、そう。あ、シフトで。あ、怖い怖い。不安になるよね、確かにこれ。もう一回上がったら火焚かないと寒いかも。確かに寒いって出た。よいしょ。ここにまたボンベが。あれ、なんかまた呼吸ゲージ出てきちゃった。よいしょ。やべえ、俺ボンベつけてねえのかな、今。あぶねえ、今俺素潜りしてたわ。マジか。そんなことあるんだよ。あまさんじゃん。あれ、なんでボンベつかなかったんだ、今。うん。なんで空気が、ボンベが足りないとかじゃなくて、ボンベ補充しないとあれ。この辺に落ちてるやつ、ボンベ拾ってた方がいいんじゃん。なるほど。で、そうだね、温まったら、そこそこ。そこ扉、仕掛け、仕掛けがあるんだよ。仕掛け解いてみ。温まりたい。おお、あ、ほら石置いたら、誰かが。開いた。仕掛け解きやがった、これ。なんか、念入りに温まっときたよ、ちょっと。そこまでしなくていいから。おぉめっちゃ開けたよ。開けた、開いた。全然見てなかった、開けたの。大事なとこだよ。大事なとこだよ、ね。必死だった、うん。もう十分温まってるからね。こっちはこっち。こっちは何もなかったかな、どうかな。あ、水だ。よし、もういける？いけると思う。で、多分これが要は、なんかのね、要は、人工的なものだから。確かに。この先に息子いるんじゃない？もうクリアじゃん。もう最終回になっちゃう。クリア近いな、多分。気を引き締めていかないとな。確かに。ちょっと本気出すか。そういう空気しかないわ。もう上綺麗だなぁ。綺麗。すごいよね。なんか、ほんとだ。あれ落ちてきたら死にそう。機械遺産って感じがする。なんだこれ。見て見て。なんか宗教的な。そうそう。なんだろう。ほんとだ。あの十字架を。あれなんか爆弾、あれなんか火ついてない？で、俺の発言とだから大丈夫。大丈夫。急にそんなサイコパスにならないから大丈夫だよ、みんなは。爆弾が俺にね、俺らは俺に火取られてるっすね。そうそうそう。本当だよ。後ろからドンみたいな。見ちまったが。下がったのは俺なんだ、みたいな。すげえ怖い落ちかと思っちゃった。真犯人じゃん。やばい、つまらない。ディスコードもペロンって言って消えたらほんと怖い。怖っ。ペロン。あ、なんかポーンのやつがある。ポーンのやつ。なんか、二つぐらいあるよ。結構してるね。ポーンってするやつ。あ、斧だ。でかい。あ、そこになんかさ、武器あるかもね。そのものは何だったっけ？太い斧。錆びついた斧。あんまり強くないかも、それは。強くなさそうだね。うん。ええ。スーパーマンがことごとく俺の前を取って邪魔だったんだ。邪魔だったんだけど、ちょっと盛り上がってった。取っとくか。で、まあここでアイテムを補充したらもうちょっと先があるんで、それでもうおしまいかな。こっちこっち。まだあるんだ。まだ、もう一回潜るから、ちゃんと、ボンベの残量を。ボンベの残量なんてどこで確認するの？まあ入った時に空気メーターがあれば大丈夫。そっか。なるほど。いいよ。よし。あります。あ、でもちょっとしか、あるな。ある。まあ、そんなに長くはいかない。潜りだから。今あるわ。そんな下行くの？コアなんか。このなんか、ガチさんのパンツ見える。ガチさんのパンツが。マジ、見ないで、見ないで、見ないで。やめてやめて。あ、汚いな、これ。やめてやめてよ。汚いかも。俺のパンツが汚い。シミとか言うなよ。シミとか言うなよ。小学生じゃないんだから。なんだよ。やめてよ。これって変えてないんじゃないし、本人のやつが反映されんだよね、確か。そうだね。パンツは、よく着たな。前と裏と上下を、上下を変えれば、8日間ぐらい持つみたいな話を。VR システム。どこだっけ？レッドさんパンツ履いてないんだね、普段。まあ、そうだね。そうだね。自由だから。まあ、そうだね。縛られたくないから。上がってきた。上がってきた。上がってきた。あ、地上出れる、もしかして。ね。
ねえねえ、ちょっと寒い、もう、もう、もう寒くなってる。火つけて。ああ、もし。キーパー、キーパー、俺、キーパー、キーパー。キーパー、俺、いや、キーパー、そっちかよ。キーパー、早えな。助かる。おっせえなー。キーパー、早えな。どこでバウンド取ってんの。なんだよ。途中作ってる時、若干意地になってたから。どこまで近づくかな。俺、こういった時、ちゃんと木の枝あっつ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 何してんの、あっつそんなに火ついてるよ。まだついてるよ、大丈夫。もう、まだついてる。まだついてる、もう大丈夫でしょ。もう、びっくり。よいしょ。よし。枝はなくなるんだよ、でも、洞窟だな。バスボムももう取っちゃったのかよ。ねえ。もういいかな。もう取るもんなくない、他に。ね、マジでもう他に何があんの今からやること。あとはプロコンマジかでしょ。ね、あとチェーンソーかな。チェーンソーがあれば木を切るのがクソ早くなる。んなる、うん、へー、じゃあ行こうか。じゃあ、まあ、これでもう洞窟出よう。何食ってんの。え、手手か手食ってる。うわって言いながら食ってるから。何食ってるのかと思った。いやー、今回進みましたね。進みましたね。進んだね。チェーンソーとピッケルがまだあるかな。あ、ピッケルとかもあんだ。ピッケルじゃないと取れないとこがあるからね。へぇ、あ、食べ物取っちゃおう。食べ取っちゃおう。よっこいしょ。あ、つかなかった。で、先に進もう。取っちゃおう。よいしょ。あれ、まだ進むんだっけ。 あれ、まだ潜るんだっけ。あれ、ああ。確かに、まだなんかあるね。まだあるね。話が違うじゃねえかよ。そうだよ。惜しいなぁ。もう潜らないと思って、まあ、ボンベ捨てちゃったよ。捨てんのよ。ガチさん、パンツが近い、パンツが近い。パンツが近い。近い、近い。ガチさんのパンツ近い、マジで。マジで見せようとしてるよね。見せパンだね。ちょっとね。ちょっと見られることに快感は覚えてる。ちょっとだけ。気持ち悪いな。本当に気持ち悪い、今の。本当に。たまに路上でやるもんね。たまに路上。ちょっとね。ね。で、あ、ここ。ここに、ここ行って、ここに、そこから出れるから、そこ出て。お？パンツ汚ねえな、マジで。パンツ汚ねえ。そこそこわかる？ここ。出てきた、出てきた。これか。うん。いける？いや、ボタン押すんだよ、ボタン押すんだよ。なんかボタンあったよね。うん、ボタン押す。おー、なんか上行く。すげえ。パンツが汚ねえ、マジで。めっちゃ動物がいる。よしよし。めっちゃ動物いいんだけど。ブハー。おいしょ。上出て。よし。なんか、わわわわわわ。なんか戦ってるもん。もう戦ってる。ちょっと待って待って。あ、なんかもうやり合ってる。おー、でも誰に喧嘩売ってんだよ。やろ。じゃあお前、ついけんなよ、お前。生きるねえ。骨をよこせ。じゃねえんだぞ、こっちは。どこだ？痛い！もうなんだお前。ねえ、こせ。おらぁ。ほらほらほらぁ。あんじゃなくて骨だよ、俺が欲しいのよ。やろぁ。よし。はい。よし。やってやった。あ、落ちちゃった。ほんとふざけてやろうですね。ほんとに。よいしょ。よいしょ。あっという間にバラバラになるな、ほんとに。ね。すごいな。よし、これで帰ろう。もう引いたって早いな、火を焚くのが。ふざけてやろうですよ、燃やしてやりましょう。早っ。いやもんね、流れるような作業で。あれ、まだやってる。まだやってる。あれ、ここに罠みたいなのあるね。ね、あるね。すごい。燃やしたもん。で、これなんだっけ、これ。葉っぱを2枚。すげえ燃えてる。今から朝になるのか。1日いたのか。そうだね。丸一晩。時間感覚ね。わかんなくなるね。失う。わかんなくなる。よし。じゃあこれ撮って帰って終わりかなっていうか、もうこれで終わりにしてもいいんだけどね。動画的には、じゃあもうこれを撮って、うん。懐中電灯も撮ったので、これで終わりで、次回はやるんだったらチェーンソーとピッケルを狙ってくるんだけど、あれだね。チェーンソーとピッケルは、あと照明弾があるよ。あ！あ、間違った。そう。照明弾あるんだよ。取り締まりガンみたいなやつ。ほら。取締りガン。お。ギャーおやだめだ。危ない危ない。それ入ってもね、消えないよ、消えてないんだよね。消えてないの。うん。あ、消えた。なっちゃった。よしよしよし。関係ないんだ。関係ないみたいなね。
取締りガンを取りに行くためにはあのね雪国だからちょっとね防寒具を手に入れないと厳しいから、ねだからそういうのもやらないけど、ね、雪国なんてあるんだ。そうこの先にあるんですよ。いいね、なのでじゃあ次回はじゃあそれ次回っていうかまあ次回以降はそれをやっていく形で終わりにしましょう。よし、じゃあ今回はこれでおしまいでーす。はーい、お疲れしたー。食った。レッドさんいつまでボンビつけてるの？お前もだろ。